あ、でもカワセミだということはわかるね。そうっすね。最近のカメラっていうのはあれでもカワセミだって認識するんですね。ねえ、するね。でもそれ APS-C ですから500ミリぐらいになってるのか。いや違います、これフル